買い物の方が終わりまして、今から帰ります。ですね、めちゃくちゃ暑いです。店内もうやばいっす、暑さが。もうこれ多分ね、考えられない、考えられないねほどのね感覚に陥りますよ。これめちゃくちゃ暖かい、暖かいというかもう暑い。これはやばいっすよ。なかなかここまでね保温性が高いあれはないじゃないですかね。やばい、ほんまに暑い。なんて言えばいいんでしょうね。なんか常に電気アンカーを体に張り巡らせているようなぐらいなんか暑かったっす。だからやっぱりどういうんですかね、全く風が通さない上に、あ、でもね、なんかここまで暑いと蒸れるかなって思ったんですよ。うわすごい風、蒸れるかなって思ったんですけど、全然ですね、そんな心配皆無でしたよ。全く蒸れるような様子はないです。っていうかすっごい今冷たい風が体にめっちゃ当たってきてます。今すごいんですよ風が。しかし寒くないですね。こんなに違うんですね、やっぱりレインコートと、まあレインコートはレインコートですからね、ただの。まあそれは動きやすさとかね全然違いますけど、レインコートの方がそれはもう当たり前のように動けますしね。でももう これからの季節、今もう初冬ぐらいの感じなんですけど、これからの季節はもうこれ絶対いいでしょうね。バイクとか乗るときは必須でしょうね。そう考えたらワークマンやっぱすごいな。ワークマンすごいよ。今日が照ってるところ走ってるんでね、まあちょっとあったかいかなっていう、なんか日差しがね、メットの中に入ってくる日差しが、だから影になった時に本当に冷えた風が当たるようになるんですけど、その時がちょっとわからないですね。まだ今もう全然あったかいっす。びっくりしますよこれ。すごいなあ。でね、ちなみにダイキの方買い物しました。必要なもんね一気に買いました。結局クレーにしましたね、エンジンコンディショナー、あとシリコンオフみたいな、シリコンクリーナーですかも買いました。まあパーツクリーナーとかブレーキクリーナーとどう違うんかわからないんですけど、まあ、シリコンオフするようにシリコンクリーナーを買ってみました。あとはね、多分ですけど、まあもう20年前の製品なんで、ブレーキですね、ブレーキフルードというのを買いました。要はブレーキオイルですね、ブレーキオイルの交換っていうか、今どんな状態になっているのかね、まだ全く NS1 君に会いに行ってないんで、状態を見てないんでわからないですけど、
まあ、多分間違いなく買い取った方がいいかなと思ってそれも買ってます。でまあそれを変えるようにまあオイル差しとか、チューブですね、うん、その注射器とかで吸引とかしたいと思ってますんで、うん、チューブ買ったりまあいろいろね必要なもんを揃えて、買って帰ってます。あ、今すごい影になってきてますね。やっぱり冷たいですよ。冷たいですけどどういうんですかね、今わざとに手袋の袖を中に入れてないんですよ、袖を。だから隙間が入ってくるんですけど、すごい冷たい風が入ってきます。でも体とかあと下半身全くですね、いやびっくりだわ、覆われてるところ全部だ、すごい本当に。もうイージスで覆われてるところ全部、全部大丈夫ですね。これはすごいわ。ここまで違うとはね。これが高校の時にあったらどれだけ助かったことか。うん、でもやっぱりこれもあれですね、進歩ですね。科学っていうか文明のね、文明開化の鐘が鳴るとか言いますけど、まあ進歩でしょうね。いいものの技術が上がって、それをいかに大量生産してコストを下げていくか、うん、まあそこまで深い話ではないと思うんですけど、やっぱ便利いいですよ。便利いいもんが安くなったら嬉しいですよね。うん、高校生とかでもね、結構バイク、もう16歳以上から中型免許って確か取れるんですよ、 400cc のね。で自分でメンテナンスしたりする人も多いと思うんですよね。実際僕がそういう高校生だったんで、やっぱね楽しいですよ。で恵まれてると思いますよ、今の高校生。なんじゃ何々が欲しい、何々を買わねえ応援と思ったらすぐネットで調べて、もうネットでそのままね、アマゾンとか楽天とかああいうのでポチったらもうすぐ買えるんですからね。びっくりですよ本当に。実際僕はアマゾンで多分毎月5万円以上ぐらいの買い物してますからね。5万円は言い過ぎかな、まあ、3万円以上の買い物は毎月やってます。ひどい時は10万はいかないですけど、まあそれ近く行くこともあります。まあ実際 B の直す時にね、インテークマニーホールドとか、エアクリーナーとかね、その他エトセトラ、Amazon の方で購入させてもらいました。うん、もう OEM っていうかね、まあ、パチモンって言ったらあれですけど、それに似てる互換商品とかね、めちゃくちゃ安く売ってるんで、エアクリーナーとか普通にメーカーで買ったら1000いくらするでしょう。それが確か2、300円ぐらいで買えましたからね。インテークマニーホールドは純正品を購入したんですけど、さすがにね、互換品ってなったらデリケートな部分なんで、うん、インマニをちゃんと交換しましたね。はい、で話がそれたんですけど、このイージスリフレクトイージス2018年モデルですね、これめちゃくちゃいいです。もうこれはバイカーの人にはおすすめしたいと思います。はい、いやーすげーいいわこれ。それではね、リフレクトイージスの、インプレッションの方ね終わりたいと思います。
いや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 い
すごすぎる。実際ね、来てバイクに乗って走って思ったまんまのことを言うと、完璧すぎる。これで6,800円、税込み上下ついて6,800円はやばいって。すごい。実際ね、今のその服装の装備が、下はもう直接下着の上から履いてます。要は生足ですね。生足で、履いてます。で、上もヒートテック1枚上も、ヒートテック1枚だけですね。いや、これはやばい。で、今日の気温ですね、5度だったんですよ、出る前。5度でバイクに乗って体感温度って言ったらもっと低いじゃないですか。いや、これはやばい。いやこれで6,800円はやばすぎでしょ。やばすぎでしょ、これ。これはやばいよ。これ見てください。6,800円ですよ。6,800円、税込み。これはマジでやばいでしょ。初めてだわ、この衝撃で。このポケットもすごく便利いいし。いや、これはいい買い物した。本当にね、これはおすすめ商品です。まあ本当に乗ってる時に言ったんですけど、まあまず風を、まず風を通さない。うん、これも第一ですね。店内に入って、暑いなってずっと思ってたんです。で、店内から出てからも暑いな言ってたじゃないですか。相当暑かったんですね。暑かったんですけど、まあ全然蒸れないっていう、もう最強ですね、これ。もう死のもの言わないです。ぜひね、ワークマンに1回でもいいから行って、まあ、触るだけ触ってみてください。そして試着してみてください。軽いし、頑丈、ナイロンなんですけど、頑丈そうですし、で、なんせもうあったかい。体感してもらいたい、これは。やばいっす、これは。うん、もうぜひちょっとね、一度でもいいから皆さん、ワークマンに行って、手に取って試着してみてください。これは本当におすすめです。はい。それではね、本日はこの辺で終わりたいと思います。それでは皆さん、また会いましょう。バイバイ。おすすめですよ。分かった。